サーが手に入らなかったのでクリアできないけど買ってきましたマシュマロをマシュマロ買ってきたの。そうマシュマロ食べながら配信しようかなってその前にちょっとアイス飲みだけ食べちゃうんだけどセーラー服良きでしょ昨日に続き今日はチンテールいいでしょ学校感あるよね。どうどうそうマシュマロそうラストだしそうファントレーだから白いマシュマロ、まあ、白ではないけどマシュマロ買ってきました。そうあのねいちごとねあの行ったの買いに。そうえこっちもいちご味だ見たらえこっち普通の味かと思った両方いちご味両方いちご味だった。これは普通の味かと思ってた両方いちご味だ。でもこれはなんかいちご果汁が入ってる方。なんかどうしようかなってマシュマロ種類がダイソーいたんだけど5種類ぐらいあったんだけどだけどどれがいいって言ったらいちごがこれって言うからこれにした。優しい。そう今はそう高校生です。マシュマロたくさんありがとう。ベティさんめうまちゃんマシュマロ山椎さんかわいいうまちゃんかわいい福さんマシュマロワンタさんマシュマロドライブ好きのケイさんマシュマロ高圭さんマシュマロ福たんアメヤマシンさんマシュマロ高圭さんマシュマロミラクールさんアメ高圭さんマシュマロたくさんありがとう。ラベンダーさんマシュマロブレイクライさんハートあーセトちゃんアメラウマちゃん欲しい。セトちゃんアメたくさんありがとう。アザラシくんマシュマロ高圭さんマシュマロイケビスさんマシュマロもうディネさんマシュマロマウさんマシュマロ高圭さんアメヨットンさんマシュマロヒラツグさんマシュマロアザラシくんだるまホタテ屋さんマシュ違うだるまレイクラインさんハートマッチンキューさんマシュマロ B 型メナゴエンコウガニさんマシュマロマッチンキューさんマシュマロサヤマッチェさんマシュマロレグルスさんマシュマロヒロさんマシュマロレグルスさんマシュマロウマちゃんマシュマロオッくんアメズーデスさんマシュマロキノコノコパパさんマシュマロズーデスさんマシュマロローラーミックさんマシュマロありがとうみんなそう聞いてよ今日そうモテる全然通信だから全然スクリーンがないしそうキノコのカバーさんえメダルがあそっか今日で終わりのやつかそっかメダルがありがとうございますありがとう。そっか前回ので多分ファンの方はランキングで1位だったからありがとうございます。ユーナンが今ね1位頑張ってるらしいからもしさユーナ1位取れたらさ2冠じゃん。ちょっと頑張ってほしいよね。私はそう3位を目指して頑張ります。エイタンさんマシュマロフッキーさんハートありがとう。そっかマシュマロあれかあれがあるんだ倍増のが。こんばんはこんばんは秋間さんマシュマロタカさんハートの飴ありがとう。よし食べる。髪伸びたでしょ。そう結構伸びた。もう人生一長いんじゃないかってくらい。そう見てくれ最強ツインテールって感じ。みんなが好きかは知らないけど、そう今そう NMB さんのよしみさんかなが1位かなで2位が多分ユーナで3位がリュウチュで4位が私かな。頑張りますそうなのよしみさんも高校生だからそうそうなのだから多分22時までだと思う私と一緒でね。最後まで応援してあげてユーナのこと明日の北海と17日そう行くの。ありがとう北海いいね。北海明日は3期とあずみさんか。うんうんうん17日は本当何するんだろうね。私も未だに何するか知らないから楽しみです。スプマンテさんアメたくさんありがとう。クラしたごはんさんアメヤマシンさんマシュマロアヨンさんアメツーさんマシュマロヤマシンさんアメありがとう。ゲームの時はセーラーだった。さあさあ学校がバレちゃうよ。さくらいさんアメありがとう。
北沢くんは今日は他の子と配信を8時頃からするらしいので、ちょっと私の家には来ないかなあ、すごい、スマンデさん、くまちゃんの、さっきたくさんここにバーって出たのだよね。たくさんくまちゃんありがとうえ、もしかしたらさ、昨日見たんだけどさ、なんか20万ポイント達成かな、で美白パックがいただけるんだけど、あとちょっとかな、昨日見たら1万ちょっとだったの。いけるかなどうだろう。よしみさん、マシュマロありがとう。かずとうしょうさん、ハートありがとう。そう、学生はそうなんです、時間が限られてるんですよしみさん、ハート。たかしんさん、ハートありがとう。3位に入れば目立つ子、あ、なるほどね。3位目全部、全部行くんだ、3個目。すごいね、すごい、そんなやったったんて。あ、今新幹線で来てるの、いいね、気をつけて来てね。カッピーさん、マシュマロありがとう。いなくて寂しい。いや別にそんな一言ずっと言いたいなんて思ってないから、別に1ミリもそんなこと思ってないからでも一緒にいると楽しいよ。見てみよう、白くまちゃん。本当だ、1位の方すごい、20万近く離れてるんだ。あるある NKYK さん、あれ、ありがとう。北沢くんはたらしです、同期みんなに言われてる。北沢はたらしなので、そう、誰でも家に泊めるのでたくさんの同期と寝てるので、あの人は。ズーデスさん、マシュマロ、ミゼロ魂さん、マシュマロ、ドンちゃん、マシュマロありがとう。いちごがいないと自然に燃えてくる、やばいいや、普通なのよこれが。そう、イベントホワイトデー当日の今日までなの。いつちゃさん、マシュマロ、かんすけさん、あめありがとう。達成できるかな。そう、マシュマロ買ったよ1個しかいちご味かかれてたら、こっちもいちご味だった、気まずい。どっちもいちご味、そんなにそんなにいちごのことを好きみたいで嫌です、ちょっと見せないとこ。ももさん、あめ。かっぴさん、あめ。ゆっとうさん、マシュマロ。しまいちさん、あめ。かっぴさん、あめ、ありがとう。今いた13,744、あとちょっとだももさん、マシュマロ。ハート。やっさん、あめ、ありがとう。あ、昨日ユミリンさん配信されてたんだ。そうなのね昨日の配信、そんな誰でかんとしたらそんな、私はいちごの何、その特別な存在じゃないのでヤマシンさん、マシュマロありがとう。そう、制服の、確かに制服のマネキンはね、セーラーだもんね。そう、違う、いろんな同期を家に泊めて一緒に寝てるので。そう、北沢くんは新しいです。そう、いちごは好きだよ、いちご、果物のいちごは好き。同期のいちごはまあ好きかなって感じ。レグルさん、アメ。ラクさん、マシュマロありがとう。そう、奥さんの家は、そう、二人とのたまり場、本当にそう。あとひーちゃんの家もたまり場かも。あつしさん、ありがとう。こちらこそありがとう。こんばんは。かわよ、ありがとう。心の困りこと相談室さん、マシュマロありがとう。いちごのマシュマロ写真、これいちごとさっき買いに行った。あ、待って、飴じゃない、アイス食べなきゃ。ときちゃいやくさん、マシュマロありがとう。フォローしました、ありがとう。瀬戸ちゃん、マシュマロありがとう。かわいい、ありがとう今日は制服、もうだって今月でさ、高校2年生終わるから、もう来月から私高校3年生だよ、無事進級はできるのでそう、やばいね、もうだってなんて言うんだろうね、まあこれは一応さ、そのコスプレの衣装として着てるからコスプレだけど、なんて言うんだろうなんて言うんだろう、あれじゃん、本当に高校卒業したら本当にコスプレになってしまうじゃん。よしみさん、マシュマロありがとう。もうラスト JK です、来月から。早いです、オーディション受けてた時はまだ高1だったのにさ、もう高校3年生になります、早いですね。
アイスの実のブドウ、いいでしょ。マシュマロって返すこじゃん。 BL さん、アメありがとう。セーラーとブレザー、どっちも好きだけど私はセーラーが好きかも。なんかこのリボンっていうのがやっぱ好きで。そう、ポテトさん、アメありがとう。そう、セーラー珍しくなった、言うよね、ね。そう、濃いブドウ、そういいでしょ。なんかめっちゃアイスの実が食べたくなってコンビニ寄って買った。まあそう、堀美央奈さんと同じ人です。あつしさん、飴じゃない、なんだっけ、星エイジさんでやってるかな、ハートありがとう。デコトラさん、マシュマロ、豆大豆太郎、大きなさん、マシュマロありがとう。セーラーもね可愛いよね、どっちも可愛い。制服自体がまず可愛すぎる。うまっ、うまっ。広島来てでもさ思ったけど、広島の中学校高校の制服ってどこも可愛いよね。本通りとか行くと学校帰りの同い年ぐらいの子がいるけど、どこの学校の子もさ、どの子見てもさ制服が可愛くてさ、素敵ってなる。うまっ。 F700 さくらさん、マシュマロありがとう。アイスの見て女子高生じゃないから、一応女子高生です私も。僕隊のブレザー、あれ私も大好き、あの制服。僕隊の衣装の中で 1,2 番目ぐらい好き。あ、スタバ行ってきたの、いいじゃん。でも私の方が先だね。1号時もあるよね。アイスの実はね、ぶどうとみかんとかもあるよね。あとはカフェオレとかある。今日はぶどうの気分だったからぶどう。マッシュルーム、マッシュルーム。そうなの、ギフトも違う。そう、キャラメル好きなんで美味しかった。美味しいよね、結構甘いけど美味しかった。私もあれ好き、現役の会社嬉しい。現役って言ってられるのはあと1年と1ヶ月なので。ヤマシンさん、マシュマロありがとう。スカメラのスタバにできた。お、行ったのね。でも私の方が早いね。なんとか高校乃木坂のデザイナーさん、あるよね、なんかね、そのね、有名なブランドの方が、あのなんていうの、作った制服みたいな。乃木坂制服可愛いとこどこだろう。でも岐阜、でも広島の方が可愛い制服。みんな制服で買えるとかあったっけな、飛騨高校とか。飛騨高校の制服可愛かった。あのあれ、ドラマ映画にもなってるさ、白線流しのその元の、なんて言うんだろう、なんて言うんだろうね。ストーリーじゃないけど、なんて言うんだろう、元になってる学校、飛騨高校っていうとこ可愛かった気がする。飛騨の飛騨は飛騨地方の飛騨じゃないよね、他の字の。この高校の制服前見たんだけど可愛かった。どこが可愛かったっけな。でも岐阜市とかの方も可愛かった気がする。スカートに袖にリボンあった。加納高校、賢いとこだよね確か、ちょっと頭がいいところ。あったね、そう、なんかスカートを切るの防止のためにスカートになんかベルトとかリボンがある高校が何校かある岐阜には。そう、自分サインのが詳しくて毎回初日行ってたのにね、確かに。また来月も。そう、加納高校がそうだよね確か。ねえ、私制服
加納だけどこだっけな、で合ってた、加納高校だ、リボンが、黒リボンがある、スカートに、スカートにリボンがあるって珍しいよね。制服大好きすぎて、なんか小学校とか中学生あたりからかな、すごい制服マニアで、なんかそうなんかいろんな学校の調べたりとか、そういろいろしてた時期があったから、制服はちょっと詳しいかも。ズーデさんマシュマロ、ケロさんマシュマロありがとう。制服っていいよね。そうか、天板たけさん音符とハートありがとう。そう、日田高校、そう、その字なのよ。ハムラシハッシーさんマシュマロありがとう。そうなのよ、制服いいよねえ、そう、3000フォロワー、そう、行ったのよミックさん、アメありがとう。こんばんは、こんばんは。そう、制服は大事だね。制服で学校決める子もいるぐらい。参考にするわ。一個のね、なんか、なんて言うんだろう。高校を選ぶ、中学高校を選ぶさ、一つのなんかね、条件みたいなとこあるよね。え、ね、STU、そう。下地7県のね、制服着てたよね。あの企画を私もしたい。本当に私制服好きで、制服マニアで。あれしたいかも、私も。いいよね、嬉しいよね。確かに岐阜で一番賢い離婚の制服は地味で有名だった気がするどこが可愛かったっけな。結構岐阜にも可愛い制服とかあったよ。フォローありがとうございます。え、ね、DVD あるよね、制服。私も着たいな、いろんなとこ。フリータムさん、アメありがとう。今の高校は制服ないかな、通信だから制服はないですね。そう、大門高校は制服で選んだ。あ、そうなんや、いいじゃんいいじゃん、いいじゃん、いいよね。だって制服ね、可愛い制服着るだけでさ、テンション上がるしさ、いいよね。わかる。どっかだっけな、でも羽島とかの方も可愛かった気がするよ。いいよね。え、17日のね、私も何するかまだ知らないのよ。にゃん吉さん、マシュマロありがとう。え、マックの食べてきたんだ、パイ。いいね。ミューポン食べてたよね。私まだ食べてないんよ。みずる魂さん、アメありがとう。あ、ポイント達成したの、ありがとう。え、ツイートしちゃうかな。ありがとう。本当に美白パックを手に入れることができる。ちょっと白くなっちゃうや、マシュマロぐらいそう、制服は地味で何だったけど欲しいなっちゃった。確かに着こなし方にもよるね。確かに、そう、技巧はそう一番賢い子だとこだけど、制服がね、よく微妙って言われてたね。そうだね、コーディネートできたりするね。あとは種類があったりとかさ。ラックマさん、アメとマシュマロありがとう。タカちゃん、マシュマロありがとう。連絡高校の制服、お、いいね。そっか、そうだね、母校の制服をメンバー着てるという可能性もあるのか。素敵、ドラスター再起生のね、わかるよ。いいね、ゆらあかりさんね、いいね、いいね。制服は可愛いってやっぱりテンションがあるしね。岐阜のここの制服一覧、そう、リラクマさん、ハートありがとう。登校風景や下校風景も、そこまでは見たことなかった。素敵すぎる。
修学旅行もそうないのよ。悲しい。うん、23お話してありがとう。ポイントも増えてるみたい、ありがとう。ね、スカート折りがちよね、中学生高校生って。特に入りたてだと。私の周りもね、結構ねクラスの子の女の子ね、スカート折ってたけど、私はもう校則絶対人間すぎて、これさっきいちごとの話したんだけど、もう本当に模範生徒って言われるぐらい、そう、校則を守るタイプだったから、スカート折ることなんてしたことがなかった。周りみんな折ってたし、メイクもしてきてたけど、もうちゃんとすっぴんで校則で決められた高さのポニーテールで一つ結びしてスカート一度も折らずに、そう、ちゃんと、なんて言うんだろう、学校の元の制服のままでちゃんと通ってたね。そう、あ、新幹線の、そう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 、羽島の方達成してたね。嬉しい、美白になっちゃうわ。もじろうさん、アメとマシュマロありがとう。母校選べて、ね、母校の制服メンバーが着てるって嬉しいよね。わかるわ。うん、いろんな制服なら下校出身の、わかる。なんかね、制服のあのイラストまとめてる人とかいらっしゃるよね。私も見るよ。制服ほんと好きなんよね。こんばんは、こんばんは。私もなんか制服着る企画とかしたいな。したいな。でもあれかも、その女の子の制服はそのまま着て、でダンスをした状態で男の子の制服も着てみたい。で、私なんやね、弟がいるから制服、男の子の制服を着たことがあったの、弟のを借りて。だけどやっぱりなんか体格がさ、女の子男の子で違うからさ、なんか肩の辺とかすごい違和感があって、あーすごいってなった。ゆいちにゃん、あめ、きよにいさん、マシュマロ、あつしさん、マシュマロありがとう。男子校行って、あーそうなのね。あ、卒業して数年後に今日がたまにあるやつね。あるね、女子校男子校って。でも憧れるけどね。うん、七七さん、あめ、ゆいちにゃん、ハートありがとう。修学旅行そうないんよ。そうなのね、生徒指導厳しいところだとね、戻せって言われるやつね。そう、校則絶対人間すぎて、よいしょ、食べ終わった。かなり濃いぞ。そうなの。そう、コンプラちゃんと守ってるので、折ってみたいとかも、特にまあその制服もデザイナーさんが作ってくださったやつだから、そのままで着るのがいいかなって思って。でも休日に一回だけ折ってみたことがある。折ったことあるけど違和感がすごかった。でも本当に折らなかったね。その休日に一回みんなで折ろうって話になって折ったことがあったけど、それ以外折ったことないや。ロキチさん、マシュマロありがとう。晩ご飯はまだ調べてみた、母校のミーさんが、そうなんだ、いいね、母校の制服をメンバーが着てるってめっちゃ素敵よね。フォローしました、ありがとう。そう、学校、これは学校のじゃない、コスプレだよ。春のパン祭りさん、マシュマロ、イケピースさん、マシュマロありがとう。そう、学ラン、そう、学ランを着てみたことがあるよ。春のパン祭りさん、雨ありがとう。そうだね、今は女の子も、女の子の制服でズボンっていう選択肢もあるところもあるね。あ、調べてみたけど結構増えてた、岐阜でも。中学も高校も、そう、スカートだけじゃなくて女の子用のズボンもそう用意されてる学校増えてた。制服なかった、あ、そうなのね。あつしさん、マシュマロ、うまちゃん、マシュマロありがとう。またやりたいよね、制服ね。現役のうちにやりたいから、あと1年以内ぐらいにしたい。ね、わかる、なんか都会のが短いイメージあるよね。わかる、それは。のぷーさん、マシュマロ、夕張さん、マシュマロありがとう。そう、女子校男子校は規則厳しいとか言うよね。朝礼の時に直されて、ああそういうのあったんだ。私、校門で先生がいるぐらいかも。夕張さん、雨、
いずちゃさんマシュマロありがとう。そう制服いいでしょ、セーラー服。これもアンナさんにいただいた制服、このコスプレの中で一番着てるかも、この制服が。現役のうちにいっぱい着とこ。ナスちゃんマシュマロありがとう。そう早弁とかもしたことないよ。そう藤うさぎさんマシュマロありがとう。そうシェイクディズニーとか、ちょっと気になるよね。したことないね、シェイクディズニーとかないね。そう大学は今まだ考え中って感じ。ダムダムさんマシュマロ、ヤマシンさんマシュマロ、レザーチャーさんかな、マシュマロありがとう、フォローありがとう。私子だったけど制服なかった。ほう、前髪の長さとかもあるよね、規則。そう一年あっという間だよね、いろいろ規則あったね。でもちゃんと守る人間だったから、そうなんか指導を受けたりすることなかった、テストも赤点取ったことなかったし。あー確かにジャージがあったりするね。そうねえ、学食扱ったことある。あるね、売店とかねあるよね、学校にもいるけど。シャイクディズニーは元気じゃない人が、あ確かにね、確かに多いかも。卒業旅行で確かにいいね、卒業旅行で私あれ東京ちゃんに一緒に旅行行こうって言われてる、卒業旅行いいね。そう真面目な中学校高校生活を送ってたから。くまねパパさんマシュマロありがとう。シェイクディズニー行きたいな、同期誘って行きたいな、みんな許可してくれるかな、行きたいね。だってもうねえ1年か、早いな高校卒業。そう学食とかはがっつり系がやっぱりあれかも、人気かも、学食いいよね。よいしょ。そう、あそこの高校でアイドルの滝になったのね、いいですね。ひたんごんさんハートありがとう。しゅんさん雨ありがとう。そうそうだね、学校を変えるのは手続き大変だった。そうサッチーとリエチね、ねえねえそうだね、もう高校生じゃなくなっちゃうのか、ああお話上手、そんな嬉しい。カッカイプさん結婚してどうだろうな、一言許可で出るかな。ホタテ屋さん雨じゃないなんだっけ、星ありがとう。ナオトさんマシュマロ、わたあみさんマシュマロありがとう。ちょっと口が回らない。ちょっとマシュマロ食べよう、どっちから食べようかな、こっち食べたことある、こっちから食べよう。マシュマロ、今日でイベントも最後だし、マシュマロ好きなのね。はぁ、あ、めっちゃ一番匂い、はぁ、あ、美味しい。これしかも中にイチゴゼリーが入ってるらしくって、いただきます。うまっ、うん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 、本当は中に何か入ってる、おいしい。
こんばんは、こんばんは。え、ねえ、マシュマロ焼いて食べるの美味しいよね。桜ポカーできるかな。うん、マシュマロってでも他の女に表しにくいから、まずそう柔らかいマシュマロと中のイチゴゼリーが待っててとても美味しいです。こんなもんでいっか。ヤマシンさん、マシュマロ、イケピスさん、マシュマロ、ホイホイホイさん、ハート、マコトさん、マシュマロ、ホタテ屋さん、マシュマロ、ありがとう。今日は1億人バズるの日。今日のは見たくないけど見たい。個人的に今までの収録で一番記憶に残ったそう回だね。だいぶみんな頑張ってたね。うん、そう、みんな頑張ってたよ今回の。な、そう、私出ますよ、出ます。今回前回出てないメンバーが出るかな。まあ滝よりもなんだろう、滝よりも残ったかも記憶に。そうそう、サムネのリエチからね、もう今回がどんだけメンバーにとっていくかが分かるわ。え、チャレンジしたいお仕事ね、なんかあるかな。なんかそういうの書いとかんとさ、いざ書こうってやった時に忘れちゃうから、ちょっと書いていこう。してみたいお仕事、岐阜でのお仕事がしてみたい。そう、今回収録が本当に本当にみんなよく頑張ったなって感じ。そう、なんか上から目線みたいだけど本当にみんなよく頑張った回。今回があれかも、同期にサイコパスって言われてる回、私がなんでサイコパスなのかはちょっと見なきゃ分かんないから、ぜひ見てください。分かんない、私はサイコパスなのかどうかは分かんないです、今回ので。本当にでも同期頑張ってたから見てほしい。本当にリエチとかイチゴとかも本当に頑張ってた、ユイタもよく頑張ってたし、みんな頑張ってたね。そう、今回のがきっかけで私は同期にサイコパスって言われるようになった。その理由が分かるのは番組を見た人だけですね。ぜひ見てください。サムネもう一回見よう。リーチだったよね。でもで前回のが見えるのもあと1時間ぐらいだから、前回の私は出てない方だけど、あのゆうなが木の実を木の実を集めてたあの回がもうちょいで見えなくなるから、ぜひそれも見てください。ヤハヤハさん、マシュマロありがとう。そう、マシュマロをそう集めながらみんなからもらってマシュマロ食べてます。うまっ。今回の素材もまだ来てないからちょっとやばい。あ、待って、リエチ配信始めた、見よう。ちょっと見たすぎる、普通に見たすぎるからちょっと見に行こう。リエチリエチリエチ、あれ、
顔出してないや。リュウジの配信が見たい。マジで見たい早く。リュウジのリュウジの配信のなんて言うんだろう、映ってるこのティーポットは私があれだ UFO キャッチャーで撮ってあげたやつだ。そう藤井くん。ヨーマイクさん、アメありがとう。いちごのねダンスはね見たことがあるんよ。だけどリエチは初めて見るからちょっと楽しみ。早く見たい早く見たい早く見たい。そうベッドだけ映ってるの、だって見るの楽しみかも。ちょっと待っておもろい。そういちごと今リエチと一緒に見る。そう北沢くんと藤井くんが見えるからちょっと楽しみですね。配信始めて今2分だったけど未だに顔が出ておりませんの。面白い。ちょっと見に行ってるアピールしちゃおうかな、コメントしちゃおうかな。ショールームを見ながらショールームしてる。おもろい。なんかこういう人いるよね。いそうよね。てかいるよね。ね、眉毛も色を一緒にしてる。おもろいから。リエちゃん今日買いに行ったらしいから。そうね、可愛い系だよね。わかる。私もビッグね、いくつか男装用のビッグは2つ持ってるんだけどね、岐阜に置いてあるからできないのよね。リエオかな、なんていう、なんだろう、藤井リエオ、藤井リエ、リエリエ、藤井リエリエや。男装の場合はね、メイクもだいぶ変えんと男っぽくならないから、眉毛をちょっと太くしたり、ここの彫りシェーディングを入れたり、ここのフェイスラインにもう濃くねシェーディング入れたりとかで、あとまつげを上げすぎなかったり、そういろいろメイクは変わるんですよ。アイラインもなんて言うんだろう、女性はどっちかっていうと目を縦幅に大きく広げた方がいいけど、男性の場合は横長に見せた方がっぽくなるから、アイラインの引き方変えたりとか、そうそうそうなの。
いいよね。私も来年のホワイトデーにしちゃうかな、ダンスを。すごいリエチ、会いに行きたい。私の名前呼んでください。なんていう、 KHANSA は、橋ブアンさんかな。橋ブアンさん、ありがとう。ね、クオリティ高いよね、いいよね。ビクビクそう、ホワイトデーだからなんかダンスをしてるらしい、なんか男の子になってるらしい。北沢くん派、藤井くん派、ちょっと横で並べたいね。え、でもリエチには前、リエチにね、私のダンス姿を見せたことがあるんだって。でいちごのもまあ多分見たことあるんだけど、そう、奥田くん派って言われた。北沢くんよりも奥田くんの方が好きらしいから、藤井くんはどういうこと男の子同士になっちゃった。そう、なんかあれだね、 STU がちょっと前に髪染めが OK になったからさ、だからなんか染めた、切って染めたって切って染めたって勘違いする方もいるかもしれない研究室はね染められないけど面白い面白すぎる。そう、私は藤井くんに北沢くんより奥田くんの方がかっこいいって言われたから男子同士の近所と二人、嫌です、嫌ですねえ、レイチにコメントしちゃう。私もな、ビッグ持ってたらな、奥田くんとして急に現れるのに、いるよね、かわいい。他のメンバーさんもたまにダンスされてるよね。ソラハさんとか見たことある、パセリさんも見たことあるし、可愛い顔してるからさ、やっぱり可愛いよねそう、いちごとね、なんか バズレンドの企画でしてみたい企画ありますかみたいな。そう、ダンスバズレンドの企画で、そう、なんかどんな企画をしてみたいみたいな話した時に、プロデューサーさん、わかんないかな、エリーさんとかした時に、そう、私ダンス企画してみたいです、メンバー飲みたいですって言ったら、同じ質問に対していちごも同じダンス企画したいってそう話してたらしくって、びっくり。レイチェル壇上にいる、本当じゃんあーすごいいいね、2人とも髪色が違うから素敵。でも私は黒と茶色持ってるから、これ茶色すれば3色になる長吉さん、アメリュウさん、マシュマロありがとう。おもろいナスちゃん、マシュマロありがとう。でもさ、ね、アイドルで定番企画だよね、ダンスを。乃木坂さんとか桜坂さんとかちょっとお前してたよね、乃木坂さんの若月由美さんの若様のダンスが優勝ですよ。乃木坂さんはいちごも始めたの、一緒に見てみよう。うちごまん見たことあるからな、暗い映ってない画面に、あ、映った
いや本当だ、画質悪い、リーチのに比べて。本当だ、画質悪いよ。なんでだろうね。リーチに多分 Wi-Fi つなげればいいの。確かにダンスをね、他の先輩とか同期のを見てみたい。藤井くん似合う。ってことは、あ、見たことあるって感じ。そう。え、そう、3期で誰が似合うかなって一度話したことがあるの、ダンソーがね。その時に出たのはやっぱりリアチューだった。リアチューはもう顔がすごい整ってるから絶対にダンソーが似合う。あと誰を見てみたいかな、ダンソー。ユーナとか可愛い系になりそう。めっちゃパーツが女の子って感じだから。誰かいるかな、ダンスと似合いそう。でも藤井くんかっこいいね、藤井くん。ね、リアチューね、似合いそう、絶対似合う。え、カスミンも絶対似合う、本当に。鼻とかめっちゃ綺麗だしさ、輪郭とかがさシュッてしてるからさ似合いそう。私はどっちかっていうと多分顔のここの丸みとか鼻の感じが女性っぽいから、そうあんまうまくいかないんだよね。ゆいたは確かに美少年になりそう。確かにひーちゃん翔太か、確かに想像できるかも。かなオタクになったやつ、え、見たことあるかも。見たことある。りんこさんもいつかなったよね。誰が似合うんだろう。でもサッチーとか、サッチーになんかちょっと明るい目なウィッグかぶってほしいかも。絶対に似合うと思う。個人的に見たいのはでもリアチューとカスミンかな。もしダンスをしてほしいなら、ダンスをするなら3期で。ヒータンとかほんと想像つかんのよね。ヒータンとかどういう風になるんだろう。トマトさん、マシュマロ、カナさん、アメ、マシュマロ、トマトさん、マシュマロ、ありがとう。いちごもめっちゃ輪郭がさ綺麗だからさ、そう、そりゃ似合うよね。あ、でもゆいたも絶対似合うね。ねえ、似合いそうだわ。みんなさせよう、みんなさせよう、これは本当にみんなさせよう。でも一番見たいだとカスミンかも。一番見たいはカスミンかな。そうね、そう、顔がシャープだとそう似合うね。みゃんみゃん、みゃんみゃんも可愛い系になりそう。ね、で一番想像つかんのはみゆぽんかも。みゆぽんがダンスとかちょっと本当に分かんないから、そう。おもろいな、ミーポンが男装は。でもリエチなんか誰か見たことあるかも、この顔は。うん、リエチはなんかあれだね、かわいい系。でこのやっぱり画質悪い、なんでやろうね。いつもとメイク違うや。
あ、でもちごは男装するとお兄ちゃんに似るって言ってたよ、そういえば。